えこんにちは、和平です。こんにちは、小菅明子です。今日の根っこ問答は、地震の根っこということで、地震ってどうやって持ったらいいのかな、地震ってなくちゃいけないのなんていうことを和平さんに聞いていきたいと思いますけれども、和平さん、地震の根っこってどこにあるんですかね。そうですね。まずこの地震というね、震という音を思いますと、神ですよね。だから昔からね、迷う人はね、何か信ずる宗教なら宗教を信じるとすごく元気になるよとこういうことでたくさんの宗教が流行りましたんですけど、それは神を信じれば自信がつきますよっていう、宗教の教えはね、そういうことでね。で、今のような世の中は非常にですね、この多様な社会ができまして、で自分は一体どういうことで人様を喜ばせると一番自分が輝くことができるのか、そういうことで迷われるっていうのが自信がないということなんですね。迷うっていうのは道があんまりたくさんありすぎてこう四方八方みたいな道がまず迷うっていう字そのものがいっぱい道があって、それで歩くという字がついてると、もう道がありすぎてどの道行ったらいいか分かんないと、こういうことですね。でその地震の根っこね、これを知るにはね、どうしたらいいんでしょうね。まず自分がね、神だと思うと一番簡単なんですけどね。だからね、それはそんなこと思えないよっていう方にちょっとじゃあね、話しますけれど、神の傍らにであることには間違いないんですけどね、自分が思ったことは、現象しとるんじゃありませんか。現れてるっていうことですね。現れてるんですね。自分が思ったことは現れてる。水を飲みたいと思ったら水を飲んでるですね。で今日はお魚食べたいなと思うとお魚が食べれる。どんな人にこの人に会いたいなと思うとその人と会っていると。そういうことでこれはね、どなたもね、いろんなことをおやりになってるんだけど、それはその前にこの思い、自信というものがあるから実は減少してるんですよね。自分はこれをやりたい、それはそうなる、やりたい、なる、それが自信なんですよね。もう当たり前のことなんですね。もう思ったことは現れてくる。そうそう、思ったことはそれだけのことだよ。それ信じてるんですよ、皆さん。ってことは自信があるんだよね。もう自信はあるんですよね、みんな普通に自信があって、なんか自信があるっていうと、こういうふうにできる人こういうふうにできる人のことが自信がある人だってみんな勘違いしてるとね、思っちゃってるけれども、そうではなくて自分が思ったことを静かに表現していけること、食べたいもの、欲しいものを自分にちゃんと与えてあげられること、もうそれができてるっていうことこそが自信なんだよ。自信があるからこそそれができてるんだよっていうことですね。だからもうまさに、自分の思うことが現れてくると、ね。だけどそれはね、簡単に現れないことももちろん世の中にあると何でも願ってもね。だけど普段生きておるということは、思ったことが現れてるから、健康でもいるわけだし、ね、お友達もいるわけだし、そういうことで実はすごい自信があるんです。ただね、あんな人になりたいとかこんな人になりたいってなんか流行的に思うから、でそれは自分と違う、自分がね本当になりたくなくてもただ流行でこれがかっこいいよって言われるとこんな人になりたい、野球が流行れば野球の選手になりたいとかそっか、自分の思いを表すんではなくて、その
比較しちゃうんですよね。その情報が入ってくるものですから、それをかっこいいと思うと、自分がそれになりたい。ね、特に少年なんかはね、たくさんの人がサッカーの選手になりたい、野球の選手になりたいっても言いますよ。ね、で、娘さんなら歌手になりたいとかね、こういうことを言いますけれど、これは非常にテレビ見たりなんかして情報がかっこよく入ってくるから、そうなりたいと思う。ところが本当に自分がその職業に合ってるかどうかは、違いますよね。だけど自分に合っとらんことをなりたいと思うと自信がなくなるよね。なるほど。やっぱそれにはワクワクして転移とつながっておかないと分かんなくなっちゃいますね。そうですね。やっぱり自分は本当の自分のワクワクすることは何なんだろうと、でそういうことをねいつも心がけて見ていると、そうすると自分って自分の天命はこういうような方向にあるんだなとかね、私は天命を愛し天命を信じ天命をね生きると、こういう覚悟で生きたいと、そうすると所持うまくいくと。その思いが先にあるから、それに対して現れる、そうですね。だからそういうね人を誰かが羨ましいからそれになりたいとかそういうんじゃなくてね、もっと自分の原点考えて、生きてる以上生かされてるってことは生かしてる方から見たら期待してるわけだからその期待を生きる、それが天命を生きる、なるほど。でそれは自分がワクワクすることを生きると自分が嬉しいから、でその道を選んでね、で天真爛漫、ちょっと満々なんて言ってますけどね、そういう子供のような心で生きてると、天がうまく助けてくれてうまくいくと。それが自信といえば自信なのかなとかね。やっぱりじゃあもう本当に普段の生活の中から自分が思うことをまずは実行してみることですよね。それを表していく。だからさっきおっしゃったこれが今日食べたいと思ったらまずはそれを食べて美味しいってしっかり味わってそこに感謝して。そうですね。で全てね起こることにはね本当は意味がありましてね。それで自分で辛いなと思った時にはこれを学んでるんだと、本当にありがたい学びのチャンスなんだと、こう思ってですね、で調子のいい時は調子のいいままいけいけどんどんでこういう言い方してると非常に豊かな創造性があるね人生というものが生きていけるんじゃないかと、そんなことを感じますね。そんな風に皆さんも、自信というワクワクをつないでいけばまたそこに新しい力も生まれてくるのではないでしょうか。そうですね。もうワクワクに向かってシグラ行きましょう。ありがとうございます。ありがとう。